今回のタイトルは、リップル支持派の弁護士重大発表について3つのヒントを提供です。ぜひ最後までお付き合いください。 XRP 支持派の弁護士であるジョン・ディートン氏は、間もなく発表する予定とされる重大な発表から何を期待できるかについてコミュニティに重要なヒントを提供しました。ディートン氏は X プラットフォームアカウントを利用し、友人であると主張するジャンブルインクからのクエストへの直接の返答としてヒントを共有しました。同氏は小さなテーブルの横にひざまずいて書類作成に勤しんでいることを示す写真を投稿しました。このポーズはコミュニティが今後の発表で何を期待すべきかについての最初の手がかりと考えられています。さらに同氏は大きなニュースの中で注目すべき2番目のヒントとして XRPL を挙げました。ディートン氏が XRPL に関してどのような法的計画を立てているのかは依然として不明ですが、その可能性は XRP とより広範な仮想通貨コミュニティ全体の期待をさらに高めています。そして共有した最後の手がかりは、今回の発表は2015年にイーサリアムプロトコルによって実施された ICO を中心に行われるということです。これら全ての異なる部分にどのような関連性があるのかは依然として不明ですが、発表はリップル社と XRP に対して課せられる部分的かつ選択的な規制措置に関するディートン氏と他の数人の主張を強調する構えです。注目に値するのは、ディートン氏が出した唯一の条件は発表を一般に公開する前に全てのことを解決する必要があるということだったということです。XRP コミュニティに大きな影響力を持つ人物として、ディートン氏と彼の発表は現在進行中の法的紛争の終結が見えているにもかかわらず、業界が SEC の行動をさらに理解するのに役立つかもしれない新しい情報を明らかにする準備ができています。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録・高評価をお願いいたします。